そうか。とろめらいというのは、こういうのか。セロヒキは何と思ったか。まずハンケチを引き裂いて、自分の耳の穴へぎっしり詰めました。それからまるで嵐のような勢いで、インドの虎狩りという符を引き始めました。すると猫は、しばらく首を曲げて聞いていましたが、いきなりパチパチパチと目をしたかと思うと、パッと戸の方へ飛びのきました。そしていきなり、ドンと戸へ体をぶっつけましたが、戸は開きませんでした。猫は、さあ、これはもう一生一大の失敗をした、というふうに慌て出して、目や額からパチパチ火花を出しました。すると